嵐の前の静けさ。暴風域に入りました。ゆっくりとした速度で私の腕を縦断しております。地味に噛まれてチクチク痛いですが、いずれ温帯低気圧に変わるでしょう。予報に反して勢力を拡大して北上を続けております。いつもおやつをもらっている飼い主の手ということを完全に失念した春の暴挙。Game over.